というわけで今日は USJ にやってきました。ハロウィンということもあって、まあ、何かコスプレしたいなと。以前に神様でメイクしていただいたメイクを頼みました。ありがとうございます。今回のメイクのポイントは二重です。こちらの二重です。今回の服装は今まで動画で見かけたの前にメイド服。ユニバレ女装してバレエ第2弾。1年ぶりの普通の日常動画の女装ということで、まあ、USJ 入っていきましょう。こんばんは。今で今6600円でございます。ありがとうございます。男性とです。あ、男性です。歩き方どうしたらいいとかありますか？肩後ろ。入学式の子供みたいになってる。ミッションを4つ与えたいと。まず香りを買う。で次出店で何か食べ物を買う。コロナ禍になってるんでゾンビと写真撮ってもらいます。であとは乗り物ともらいます。 OK です。流行ってる。頑張れ。カチューシャもいいっすか？一応これもかぶり物やからね。これも二つやから。かわいい。おお、なんか女子感増した。かわいい。どうか数年前に比べてさ、仮装してる人ちょっと減ったんだよ。なんか昔もっとおったイメージあるけど、なんか急に雰囲気変わってきた。ここから多分ちょうどホラーナイトエリア、多分ここからゾンビが出てくるんですね。今ミニオン行きましょう。これ1日長くてマジで腹減った。出店がアトラクションみたいになってるの。ハーフサイズで。ハーフサイズ。レギュラーです。さっき500円です。出来たてはちょっとだけ。ミッション2個目クリア。あ、これバナナ味なんや。いや、空間空間全部おるやっぱり一番好きな乗り物がいいな。そうやね。
スイートドリームザライド、あのジェットコースターのやつですね。音楽聴きながらできるやつ。あ、見えました。全部買い取りのレースや。じゃあ、きっと並んできます。30歳になってもできるのかとかやりたい。